おい。あ？竹ひごが。こたつがありましたっけ？脚立ってあれじゃ冬になるとみんなが足入れてぬくぬくするやつですよね。それはこたつやろって言われてるどっかその上でその上重ねて。下をもう一回り大きくして、この下を上に置く。
知らんだ。落ちますよ。下ですね。ちょっとこうしとって。持ってきて。なんかいいですね。ここほどかないからね。もうことよ。ここに皆さん集まっておるやつでしょ。大体ここを出発する。こんな感出発地点のところ誰も集まっておるやろ。それでは皆さん
かけ祭りの行列成功を記念いたしまして3本いきます。いいよー。またいらんこといらんことし
は
で撮ってます。拍手。
がとうございました。それではここで締めます。おかけ祭りの成功と、そして10月の同行列の成功を記念して、そしてもう一つ、今日ご参拝の皆様のご多幸を記念して3本の手締めます。お手を拝借。いいよー。帰るか。言ってください。ゆうちゃんがここからは見えんか。俺もちょっと見たけど。結構出とった。
何や。まだ行くわ。